定時になりましたので、本日ニューロコンピック AI ハードウェア研究センターのセミナーを開始したいと思います。本日はですね、キックロボティクスの石田先生とお呼びしている先生に講演をお願いしております。では、本日の座長は田向先生にお願いしたいと思います。よろしくお願いします。ニューモークセンターの副センター長をしております田向でございます。本日は多数のお子さん誠にありがとうございます。私の方からも簡単にですね、西田先生のご紹介をさせていただきたいと思います。西田先生、ご存知の通り、九州工業大学の工学部の機械知能長年ですね、教員として教育研究にご尽力をされてきました。で、一昨年前にキックロボティクスという会社を立ち上げられて、昨年度1年間は旧工大とキックロボティクス両方の場で活躍されております。で、今年の4月から会社の移られて、いろんな生産現場に簡単にロボットを導入するといったような、活動をなされています。で、本日は西田先生が、携わっておられるその最新のロボット業界や、ご業務の内容などをご紹介いただけるものと、お伺いしております。では、早速ですけど、西田先生、お願いしてよろしいですか。これカメラもオンにしてそうですね。よくわかんないです。こちら、多分こちらになると思うんですけど、はい。どうもよろしくお願いします。キックロボティクスの西田と申します。で、今日はですね、実は若松キャンパスに実際来てまして、背景、ハワイっぽくなってますけど、今、講義室の方におります。で、本日は、ですね、この1年間でですね、取り組んできた、キックロボティクスのですね、活動内容とかですね、今までの、活動内容を総括して、今私が考えている、次の工場生産のステップ、次こうあるべきなんじゃないかなっていう提案をですね含めて、させていただきたいと思います。よろしくお願いします。それでは早速ですね、今日の、講演に移っていきたいと思いますね。本日はですね、このリバーシブルオートメーションという題目で、講演をさせていただきます。で、リバーシブルオートメーションという言葉なんですけども、聞き慣れない言葉じゃないかなと思っておりまして、これ実は私が、今回の講演のために作った造語でございます。で、リバーシブルっていうのは、パッと聞くとですね、リバーシブルの洋服を思い浮かべると思うんですよね。裏でも表でも使えるといったものなんですけども、ここでは、可逆ですね。可逆の、オートメーションという意味での、使い方をいたします。それではですね、早速、内容をですね、進めていきたいと思います。まず自己紹介なんですけども、先ほど田向先生から紹介いただきましたように、九州工業大学で、勤めておりまして、退職を機にですね、退職を機っていうか、キックロボティクスの、創業期に退職をいたしまして、今年はですね、キックロボティクス1本で、始めている矢先なんですけども、5月ですね、明日から、西田ラボというまた新会社を設立しまして、そちらの方ではですね、また実際に、研究開発ですね、その内容をシフトして進めていくというような、計画になっております。こちらの方は、ご興味がある方にですね、後ほど個別にお話しさせていただきたいと思います。さて、早速ですね、入っていきます。今日ですね、お話しする内容、コンテンツなんですけど、まず最初に成し遂げたいこと、今ですね、世界中が何を目指して、どういう開発に、まっしぐらに進んでいるのかというところを、まずは総括したいと思います。
でそれを取り巻く社会の情勢を、客観的に見てみて、でそれを取り巻く技術的な問題をまとめます。でそれに対する解決策、ここから先が私の提案になっていきます。でこの解決策を実際に世に送り出すために必要な未踏技術をまとめてみます。共同ロボット、ロボットハンド、3次元計測、動作計画、通信について、大まかにですね、私の思うこれが必要でなんだけども、まだできてないよねっていう技術です。で、最後にまとめを、まとめたいと思います。最初にですね、Job of Users です。皆さん、何やりたいんでしょうかっていう話です。で、今日ですね、フォーカスするのは大量生産から多品種生産に移っているというこの世の中の生産現場についてフォーカスしていきます。で、製品の変化と生産の変化が今ですね、目まぐるしく起きているというのはもう皆さん実感していることだと思います。インターネットで調べれば自分の欲しいものを選べて、でそれに対する評価を見て、で安さ、コストでいつ届くのかっていうところを全部一気に世界中からですね見極めて購入することができるという、非常にですねユーザーにとっては天国みたいな世の中になってきています。ユーザーニーズはものすごく多様化しています。大量生産によるコストダウン、だけではなくてですね、こういった少数のニーズに対する販売機会をどうやって獲得するかっていうのがですね、作り手側の今大きな関心になっています。でコモディティ化による、市場製品価値の低下なんですけども、どんどんみんながこれ欲しいんだ、あれ欲しいんだって分かってくると、似たような製品出てきて、似たような、流通が成立してどんどん安くなっていく。で誰でも作れちゃうんじゃないのっていうことになってきます。で価値をですねどこに置くのかっていうところをユーザーはよくよく考えて提供しないといけなくなってきています。でそれとですね、じゃあ、新しい製品作るぞといったときに、受注から生産までの生産準備期間、これリードタイムっていうんですけど、これをですね、ぎゅっと短縮して、いかに早く市場に投入できるかっていうところにも大きな興味があります。ですから、従来続いていた安くて、本当に大量にですね、同じものをバーッと作ればいいっていうものから、多品種のいろんな、カスタマイズされたものをどんどん生み出す。こういったふうにですね、世の中の生産もユーザーが求めるものが変わってきています。で、そのユーザーに対してですね、いち早く本当に望むものを出すっていう、これ究極の工場の姿っていうのはこのカスタマイゼーションって言われるんです。で望む時に望む仕様の望むものが届くというものですね。これがもう一番最初に、もう、ね、皆さんに申し上げたいのはこれを目指しています。生産革命っていうのはこれを目指しています。これいかにして作り上げるか、ここにフォーカスして尖らせていっているんです。でこの一品一丁のカスタム製品を大量生産の生産性で実現する概念や仕組みが作り出したい。でもどうやればいいかよくわからない。で、機械が自律的な判断を行って作業を自動的に実現していってほしいけど、もうよくわからない。今、まだ手作業の状態です。で、これがインダストリー 4.0 の目指す究極形態です。これを作りたいんです。インダストリー 4.0 も、で、アメリカの IIC もこれ作りたいです。でも今頑張ってる最中ですっていうところです。で、インダストリー 4.0 っていう話出てきました。そうです。このカスタマイゼーションを達成するためにどういう工場がいるのか、どういうバリューチェーンがいるのか、どういうエンジニアリングチェーンがいるのかっていうのを考え抜いていって、インダストリー 4.0 っていうのが必要なんじゃないかっていうところをですね、もう見出して、ドイツではもうかなり前からですね、もうこれをやっていきましょうよと国の施策にしています。2012年、2013年あたりですよね、もうすでに8年、9年経っています。で、それとともにですね、インダストリー 4.0 が目指すマスカスタマイゼーションの世界観の中では、日本のマクロ課題、人が減ってるとか、熟練校がどんどん減っていくとか、働き方改革でみんな長時間働けないよ。で、グローバル化していって、で、多様化する顧客ニーズがあるよっていうところに、ピタッとはまったんですね。これインダストリー 4.0 ちゃんとやっていけば、
日本の困った生産もきっとどうにかなるんじゃないかっていうところで、これはハマると。じゃあ一生懸命やりましょうっていうことで、日本独自のインダストリー 4.0 の姿もですね、様々提案されています。そして最近ですね、ローカル 5G の登場によって、これが、工場の在り方をですね、大きく様変わりさせるんじゃないかという強い期待が出てきて、フレキシブルファクトリーっていうね、新しい工場の仕組みも提案されています。で、実証実験もどんどん始まっています。いろんなところで。各、個別のですね、機器が無線でつながる。5G でつながる。で、そのインダストリー 4.0 で求められるような工場の姿に、これがもう本当にキーのアプリケーションになるんじゃないかっていうふうに、考えているとは大勢です。ただ一方で、現実どうなんでしょうかっていうところから、もうちょっと深掘りしていきたいと思います。現在の多品種生産っていうのは、実際には多くの現場っていうのは中小企業です。中小企業にあります。逆説的に見ると、中小企業にアンケートを取ると、製造業にアンケートを取ると、8割方が一品生産とか、多品種生産の受注をして生計をなりわいにしているというのが現実です。ですので、これ多品種生産、今やられているものっていうのは、現実の現場は中小企業に多く存在しています。で、そこで具体的にどういう現場になっているかっていうと、この絵があるに書いてあるように、工程がどんどんこう数珠つなぎに並んでいまして、それぞれの工程にいろんな工作機が並んでいます。例えば穴を開ける機械であるとか、削る機械である、磨き上げる機械みたいなものがあって、で大きいものを扱う機械、小さいものを扱う機械というのはバーッと並んでいます。で、受注が来ます。で、生産計画が立てられて、それらの機械をですね、順繰り順繰り、本当に生き物がですね、いろんな生産を体内のですね、ホルモンバランスでいろんなものを作り上げるかのようにですね、うまく連携しながら上流から出荷までですね、原材料を仕入れるところから出荷までをいろいろな作り方でどんどん作って一品一応対応しているっていうのが中小企業の現場です。ですので、実はいろんな自動機の周りには熟練工がついてます。で、熟練工って言われる人たちは、そのいろんな生産機械をうまく使いこなします。で、ちょっとぐらい変わったものが入ってきても、自分たちが作ったことがないものが入ってきたとしても、これとこれ組み合わせたら多分これできるよっていうような、非常にですね、経験豊かな、仕事っぷりで、こういう多品種製造をですね、今成し遂げています。ただ、夜間はですね、前提詞です。人帰んないといけないんで。で、人がいなくなったらこれ成り立つんですかっていうと、実はキーマンみたいな人がいろんな工場にいて、1人でも2人でも抜けるともう動かなくなります。で、このコロナ禍では、この1人2人抜ける、もう動かない、もういろんなところで発生しています。というところで、実は、自動機が大量に並んでいる生産ラインにおいても、人不在ではこれ回らないっていうのが今の多品種、生産です。で、そこで社会情勢にちょっと目を向けてみましょう。で、人口減少っていうのはですね、もうこういう講演に来ると必ず聞く言葉だと思いますので、ちょっと違う目線で、このグラフたくさんいろんなところで見たことあると思うんですけど、ちょっと違う目線でちょっと黄色のところを書いてみましたけども、人口減少実際どれぐらい減るんだろうっていうところで、このグラフ小さな数字まで追っていくと、実は2020年から25年の間、5年間、これ減る人数ですね、推計人数を5で割ると、1年につき 68.8 万人減るんです。日本人が。減り続けます。毎年この人数だけ。で、次の2025年から2030年は80万人平均で減ります。これどんどん増えていきます。2030年から2035年は90万人平均、2035から2040は96万人平均です。で、これピンとこないですよね。すごい数減ってるんだけど、なんだっけこれって感じになっちゃうんですけど、これ都道府県別の、人口をちょっと今のリストを私ちょっと調べると、最下位が鳥取県なんですね、今。で、鳥取県の県全体の人口って55万人なんですよ。なので、
で、上が島根県だったと思うんです。60何万人かだったんですけど、だから毎年、鳥取県、島根県が1個ずつなくなっていくっていうイメージ。これ、ちょっとドラスティックなイメージかもしれないんですけど、すごい人数だっていうことは想像していただけるんじゃないかなと思います。で、これだけもう減っていきます。で、実は人口減少と働き手の減少っていうのは、実はダイレクトにリンクするものではなくて、因果関係にはなるんですけど、一要因ではあるんですね。ただ、現実問題として足りてるのって言ったら足りないですね。全業種で人手不足です。で中小企業の、報告白書にもいろいろ出てきます。もう全業種、全地域で人手が足りてないと。黒いゼロのところが足りてるよってラインなんですけど、もうそれを割り込んで長らくもう時間が経ってしまってるよっていうところで、人手は足りないんだけど、どうにか世界を、日本を回すためにですね、経済を回すためにいろんな工夫をやっているっていうのが現状です。で、それで、いや、足りなくても回ってるんでいいんじゃないですかっていう声もあるんですけど、実は中小企業では人手不足は重大な経営課題っていうところで危機感かなり持ってるんだけども、どうやって対処していいかわからないっていうのでずるずるずっと来ているっていうような、こういったですね、アンケート結果もあります。さあ、そしたらですね、人が足りない、多品種生産したい、どうしたらいいのっていうところで、自動化だよねってやっぱ思っちゃうんですけども、こういう技術的な問題がたくさんあります。まず最初にですね、思い浮かべる自動化の例なんですけども、各自動機の前に産業用ロボット、汎用機を置いて、その動きが自動的にプログラミングされて、で、上からの命令でどんどん動き変えればいいんじゃないのって思っちゃいがちなんですけど、これ、基本的には無理です。できないですね。ここでなんでできないかっていうと、基本的に高くつきすぎるって、コストの問題もあります。で、コストの問題もあるんですけど、さらにこれをシステムアップしてくれるシステムインテグレータープロの方たちっていうのはほとんど捕まらない状況なんです。日本全国で。で、誰がやるのって、いや、できる人と予約取れないんですけどってなって、システムインテグレーター不足しています。で、入れた後に、じゃあ全部ずっと自動で動いてくれてるんですかって言ったら違います。メンテナンスいるんですよ、ロボット。で、メンテナーがいるんで、メンテナーじゃあどこから雇うんですか、自分たちを育てるんですか、これどうしましょう、メンテナンス運用できないんです。で、さらに言うと、各受注が起きて生産工程が決まって、じゃあ生産ねってなった時に各ロボットのプログラミング、再プログラミングしないといけないです。しかも手先、ハンドも全部取り替えです。オペレーター採用しないといけませんよね。オペレーター誰がやるんですかって話になって、結局これ人減らないんです。人減らしたいから自動化したのに、実はオペレーターとかシステムインテグレーターとかメンテナー雇わないといけないんで、何の解決にもなってないんですね。で、しかもお金めちゃくちゃかかります。初期投資っていう形でかかるんです。人件費だったら毎月払えばいいんですけど、これ機械買うってなると、これもう一気に何億円でドンと銀行から借りてこないといけない。これは難しい。実際には不可能な自動化の例です。で、これ不可逆な自動化っていうふうに私呼びたいと思います。一度入れたら、もうそれで稼ぎ切らないといけないんです。もうずっとこれで、10年なら10年、5年なら5年で、これで利益出さないといけないんで、不可逆です。もう、帰りのチケットはないです。できますかっていう話になっています。で、他にもあります。導入の壁。実際にロボットを入れませんかっていうふうにいろんな企業の方聞いてもですね、いや、あれが難しい、これが難しいということで、実際に導入に至るまでも様々な壁があります。事前検討がそもそも困難です。それロボット入れたらできるのっていうところが、まず壁です。で、作業ごとに自動化のシステムがどんどん大きくなっていきます。あれもしたい、これもしたい、あれもしたいみたいなこと。だって人間だとやってるよって A も B も C もやってるんだけどって言ったら、ロボットでやらせると、A やるロボット、B やるロボット、C やるロボット置きましょう。むちゃくちゃ大きくなります。いやいや、そんな場所ないよってなってきます。で、あとシステムインテグレーターさんにお願いしたら、それでじゃあ分かりました、設計しましょう。これできるかどうか、事前検討しましょう。で、それでちょっと一回テストしましょう。
で、その場所もない、入れるお金、期間もすごくかかるってことになってきます。で、導入をそこを全部乗り越えて導入したとしても、運用面でプロフェッショナルなエンジニアが必要。で、何かを扱う品種変更のたびにシステムインテグレーターを呼ばないといけない。で、サプライチェーン、エンジニアチェーンとの連携ですね。つまり、これ何個今日作ってほしいんだよとか、この設計はこう変えたいんだよっていうのを、そのロボットに反映させないといけないんですけど、それ誰がやるんですかっていう問題が出てきます。で、コストが高いですね。システムインテグレーターさん、技能費、これ人件費なので、まとめ買いするとか、コストダウンするとかできないですね。で、だから、内製対応したい。だから自分たちの企業の中に、会社の中にシステムインテグレーター育てるよってなるけど、そんな急には育ちませんよね。で、そもそも高いよっていう話です。もういろんな壁があって、なかなか難しい問題です。なので、今、共同ロボットとか、次世代のロボットにもうちょっとどうにかならないのかっていう圧力がそっちにちょっと行き始めてるんですね。次世代ロボット。だから今のロボットにはないんだけど、次の世代のロボットにはこんな機能があってほしい。1位が低価格化です。で、これ、後ほどお話しますけど、これ多分、どんどん下がってきます。これ多分市場原理でどんどん下がります。で、次以降なんですね。それがすごく重要なところで、多品種少量への対応が必要です。一つのものを同じように運ぶっていうものから、あれが来てもいい、これが来てもいい、どれが来たって瞬時に対応しますよっていう適応能力がロボットに埋め込まれてほしいっていうところです。あとは、プログラミングの容易さとか操作性の向上、これはインターフェースです。ユーザーインターフェースです。それが難しすぎると、今までのは。だからもっと簡単にしてほしいっていう要望が、中小企業の人たちは非常に強く持っているという、データですね。で、これですね、ジョブ理論っていう私結構読書があってですね、そこの、そのですね、本の著者の、クレイトン・M・クリステンセンの、一文をちょっと要約して持ってきたんですけど、消費者、ここで私が考える消費者っていうのは、多品種変量生産をやりたいなと思い浮かべている工場のオーナーの方ですね。その方は現行の習慣にはまり込んでしまい、新しい解決策に乗り換えると考えただけでおじけづくことがよくある。たとえ不完全であっても知った悪魔の方が未知の何かよりマシということだということで、自動化、新しいものを乗り換えるっていう時にはよほど強いですね、確信がないといけないんですね。もう少々の、不安とか不満足っていうのは飲み込んでしまいます。やっぱり人間そういう慣習の中で生きやすいので、だから新しいものが出てくるときには、もう非連続でジャンプするような新しい機能が必要っていうことになっていきます。とはいえなんですね。で、ソリューションなんですけども、そこで私が、提唱したい、ね、今日一番のですね、この講演での、一つ目のですね、言いたいことなんですけど、このリバーシブルオートメーションっていうのが、私が必要なんじゃないかと思うことです。可逆な自動化という意味です。で、中小企業がですね、今必要としている、多品種変量生産の現場が今必要としているのは、以前の作業環境に簡単に戻すことができる自動化だと考えています。だから1回入れたらもうこれで稼ぎきらないといけないよっていうようなものじゃなくて、ちょっと入れてみる。で、次の現場にも持っていける。で、そういったものじゃないかなと思っています。で、作業内容や時間帯、状況に応じてロボットと作業者が入れ替わることができて、受注変更に応じた作業変更にも短時間で対応できる。こういったロボット、産業用ロボットのこの考え方、これが今必要だと思っています。で、リバーシブルオートメーション、ちょっと RA っていうふうに略しますけども、RA は単純作業の人数を削減しながら、工程変更に柔軟に対応できる新しい自動化方策だと考えています。で、この RA なんですけど、この RA を本気でやろうとすると、結構今のロボットでできないことがあります。
で、これこそ実は、大学とか、ベンチャー企業、スタートアップ企業で、取り組む開発内容なんじゃないかなっていうふうに思っています。RA の根幹を支える重要な機能っていうのは、ショートリードタイムです。もう持ってって、半日かかってセットアップしてたら、もう使いたくなくなるんですよ、絶対。もうそんなもんいらないってなって、もう手でやった方が早いっていう人になっちゃうんですけど、持ってって5分、10分で準備済むんだったら使おうかなって気になりますよね。なので、このショートリードタイムというのが、この RA 実現のキーポイントになっています。ロボットの配置変更、動作プログラム、センサー処理系などを短時間で準備できる機能と、多少の、設置誤差に対して自律調整するような機能ですね。ちょっと1ミリ、2ミリずれても全く問題ないよっていうような機能が必要です。で、安全策用意できないですよね。もうこれ必然的にですね。RA の考え方からするとですね。ということで、共同ロボットのような安全性能が求められるということになりますので、RA の実現には共同ロボットをうまく利活用するということが重要になってきます。で、ロボットがコンパクトであることとかですね、あと異常停止から迅速に復旧できる GUI を備えていること、で可能な限りケーブルが少ないことなどですね、他にもこのゴロゴロっと持ってきたロボットを、あれちょっとおかしいなとか、もうちょっとこうしてほしいなって言った時に、もうささっともうチューニングできるような GUI、こういうのは必要ですよねっていうことなんですけど、ないんですよね。なかなか難しいっていうところがあって、これができると、こういうことができます。リバーシブルオートメーションで、今までは全部の区間に人がいないと停止していた多品種製造ラインのある一部だけでもいいんです。右から左への工程があったとしたら、もうそこだけでもいいんです。でそこの人気を減らせば、もうずっと生産を続けられますよ。生産継続性が保てますよ。遅くったっていいんです。止まらないんですよっていう方が重要なんですね。この可逆な自動化によってですね、少しずつ、今までは全部人だったのが一部人とか、一日のうちのある時間帯だけロボットがちょっと入るとか、そういったことがまずは実現できること。これが本当に究極系のインダストリー 4.0 が目指すような究極形態のまず一歩目一里塚ではこれが必要じゃないかなと思っています。さて、このリバーシブルオートメーションに今からちょっと注目していきましょう。この新しい考え方を本当に実現するっていうふうに心に決めたとして、何やらないといけないのっていうことをちょっと今、リバーシブルオートメーションの視点で今のロボット工学、ロボティクスをちょっと考え直してみましょう。まずですね、リバーシブルオートメーション本気で工場に入れようとすると、導入検討、計画の設計、で導入の立ち上げ、生産運用っていうようなところをずっと段階的に踏んでいく必要があります。で、それぞれに対して、やんないといけないことっていうのをちょっと思いつく限りこうね、ブロックで載せていますけど、もっと本当は多いんでしょうけど、でそれぞれに対して、いろんなクリアすべき課題が出てきます。それでですね、ちょっと今日は、ここです。必要なソリューション。RA を本気でロボットをRA の仕組みで今の生産現場に入れるときに必要なものであって、で、ちょっとこういう、工夫で解けるんじゃないのっていうようなところを考えていくときに、ちょっと、必要なソリューションをバーッと上げてみたんですけどもね、その黄色で塗ったところをちょっと今日は解決できないかなって考えてみたいと思います。で、大量生産とか多品種生産とか精進生産、共同生産って書いてるんですけど、これは、別に RA じゃなくても他の生産方式だって提案されている中でも役に立ちそうなものってこれだよねっていうようなちょっとくくりで書いています。立ち上げの、期間を短縮できるよとか、システムインテグレーターの工数を圧縮できるよなんていうのは、これ大量生産の現場でも役に立ちますよね。で、例えば、生産品種の変更対応技術、多品種のハンドリングができる生産設備とかっていうのは、
今どっかで動いてる多品種製造ラインがあったとして、そこにも持っていけますよね。で、あとは商事とか共同生産、いろんな生産方式、提案されていますけど、巡り巡ってそっちにもですね、役に立つんじゃないかなっていうところでのくくりで載せています。はい。立ち上げ期間短縮、システムインテグレーターのコスト圧縮、運用メンテナンス効率を上げる技術、生産計画変更のテンプレート化とかですね、皆さんあんまり馴染みのない言葉もあるかもしれませんけども、こういったものをですね、一個ずつ解いていく必要がございます。さあ、ここからはですね、その RA をじゃあ実際に、現場に持っていくっていうところをですね、キックロボティクスでもそれをですね、どうにかできないかなって一生懸命やってるんですけども、これ誰か解いてくれないかなっていうようなのも含めてですね、離島技術を見ていきたいと思います。まず共同ロボットについて見ていきたいと思います。皆さん、共同ロボットって最近よく聞きますよね。聞かないですかね。聞かれてない方についてもちょっとおさらいという意味でこのスライド1枚用意しました。共同ロボットって何っていうことなんですけど、おそらく、ちょっと聞いたことがあるよっていう人は、こんな感じかなと思うんですけど、昔は、ですね、80ワット規制で、通称80ワット規制なるものがですね、ありました。法律上。で、なんで80ワットか知らないですけど、とりあえずあったんですね。垂直多関節型、産業用ロボットと言われるロボットで、各軸にモーターついてます。で、モーターの出力ってワットで大体測られるんですよ。で、トルクとかじゃないんですよ。ワットなんですね、不思議なことに。原則比で全然変わると思うんですけど、ワットなんですよね。で、その総合計値が80ワットを上回ると、安全策用意して、動いてる最中には人を近づけない状態にしないといけませんよっていう決まりがありました。で、それがなくなりました。なくしたんですね。で、どういう規制にしたのっていうことなんですけど、2013年12月の規制緩和で、これは80ワット以上の産業用ロボットであっても、ロボットメーカーやユーザーが ISO の定める産業用ロボットの規格に準じた措置を講じる。だから安全だよっていうことを自分たちで確かめたら、柵を外していいですよっていうふうに規定を変えました。で、安全だよっていうのを確かめることをリスクアセスメントっていうんですけど、リスクアセスメントは自分たちでやってくださいっていうふうにユーザー側に責任を転嫁したっていう言い方は良くないんですけど、ちょっと変えたんですよね。責任の所在を変えました。ただユーザーはそのことできませんよねっていうことで、じゃあ分かりました。ロボットメーカーがやっときますんで、このロボット買ったら、もうこれは安全策つけなくても使っていいっていう基準を満たしてるっていうロボットを売りますんで、これ共同ロボットっていうことで売りますねっていうのが共同ロボットになってます。ですので、最初は80ワット以下の総合系のですね、出力80ワット以下のモーターを積んだものを共同ロボットって言ってたんですけど、そこから先はちょっと違ってきてまして、例えば衝突したらちゃんと安全に止まるとか、衝突前に止まるとか、人があるエリアに入ってきたら止まるとか、いろんなリスクアセスメントの方法が、提案されて、実装されて、今いろんなタイプの共同ロボットは出てきております。で、ただこれロボットだけなんで、ロボットって買ったことある人なら知ってると思うんですが、あんまりいないと思うんですけど、ロボット買うと手先ついてこないんですよ。つまりエンドエフェクター、ハンドと言われるところはもう全くついてこないんで、実はこの共同ロボットって買ってきて、共同ロボットとしてちゃんと保証されているのはロボット本体だけで、後でハンドをつけたらもう知りませんっていうのが、共同ロボットメーカーの基本的な、スタンスです。なので、ハンドをつけました。で、ハンドの先に何か持ちました。そのリスクアセスメントはユーザーさんちゃんとやってくださいねっていう法律です。で、やらないといけないです。だからユーザーですね。難しいことではあるんですけど。はい。だとしても、ちょっと気をつけましょうねって言って、ツールセンターポイント TCP って言われるものの速度が 250mm/s 以下に抑えましょうっていうので、一応
共通の認識があります。ツールセンターポイントっていうのは、共同ロボットの、最終面、第6軸のですね、最終端からちょっと離れたところにあります。ツールセンターポイント、多分持つんだったらここで持ちますよね。そこの速度が、ある程度以上にならない範囲で動かしてくれたら、これは共同運転ですよっていうようなものもあります。いや、絶対安全とは全然言ってないんですけど、で、それで売られてます。例えば、モートマンなんですけど、HC10 は、この TCP が 250mS ですよってなってます。ただ、共同運転無効モードも持ってまして、これを切ると、1000ミリまで出ます。かなり速くなります。これ、入り切りできるようになってます。で、実はこれ UR も同じでして、UR10 も、共同運転有効と無効で、スピードが4倍ぐらい変えられるようになっています。最近、2021年になって出てきた、この SWIFT っていうんですかね、ABB の新しい共同ロボットは、これ5000まで出ますよって歌ってます。で、これなんで5000まで出せるかっていうと、エリアセンサーでレーザースキャンをずっと動かしてて、で、入ってきたのを止めるようになってますんで、人との距離を測って止めるようになってます。っていうんで、これは共同ロボットですね。こういったものがどんどん出てきています。で、柵いらないですよって話です。リスクアセスメントちゃんとやっとけばって話です。で、一つだけ、あれですけど、エンドエフェクターと搬送物っていうのが共同ロボットの安全規格満たさない場合もありますので、これ気をつけないといけないです。要は、安全なハンドをつけました。でも、包丁を持った瞬間にダメですよねって話ですよね。物を持った瞬間には共同ロボットにならないっていうケースはあります。なので、これはユーザーさんがちゃんと利用目的に合わせて考えてくださいねっていうのが、現状ではあります。はい。この共同ロボットなんですけども、今非常に市場が世界中で伸びていくっていうふうな予測がなされています。これ、ただ現実を反映したグラフになっているかどうかっていうのは私はちょっとわからないところではあるんですけども、予測ではという前置きでですね、これ見ていくと共同ロボットの市場はもうどんどん伸びていくと、どんどん売れていくと。ただ、左側のグラフは共同ロボットの出荷台数の伸びを表していますけども、右側は、共同ロボットの売上ですね、金額の予想になっています。これ面白いことに、あるところで頭打ちになって下がっていますよね。前年比率の伸び率を赤いグラフで表してるんですけど、これは、矢野経済研究所の、予測なんですけど、これなんで頭打ちになっているかというと、宿題台数どんどん増えているのに売り上げ減るかっていうと、安くなるからです。で、どんぐらい安くなるのっていう話なんですけど、こちらのグラフでは 30% 前後まで、今の 30%、3分の1以下に値段下がるよっていう話で、こういうことになってるんですけど、私がこの1年間ずっといろんなロボットをですね、市場調査して、使い勝手とかいろいろ調査したところでは、多分もっと安くなると思ってます。共同ロボットいろいろっていうのをちょっともう私が思いつくままに、インターネットから画像を引っ張って並べているだけなんですけども、上段はですね、日本のメーカーが出しているものです。ファナック、安川、で三菱電機、藤越、川崎、電装、で、あとヤマハさんとかですね。で、2段目がヨーロッパ勢ですね。空カは資本は中国も入ってますけど、ABB、空カ、ユニバーサルロボット、リシンクロボティクス。で、ここは今どういう会社になっているのかちょっと分かってないんですけど、で、あとフランカとか、テックマン台湾だったかななんですけど、はい。っていうところでどんどん。で、下の段はですね、中国勢ですね、U ファクトリー、ドボットっていうのかな、オーボ、ドゥーサンロボティクス、これは韓国ですね、ジャカと続いていきます。で、ここら辺の値段が、ちょっともう今、講演中で録画しているっていうのがあって、ちょっと値段言えませんけど、私これ結構な、あれです、見積もり取りました。で、すごいです、値下がり具合が。
もう私の感覚ではもうすでに3分の1以下にもう下がってます。で、おそらく今からもうコモディティ化もどんどん進んでいって、でそれぞれあります。得意不得意もあるし、ユーザーインターフェース全然違いますし、使い勝手とか精度とか、で歌ってるカタログ値出てないのもいっぱいありますけど、にしても値段本当に下がってます。なので、おそらくですね、いろいろな市場の予測を覆して、これらはもっと安価になって爆発的に多分市場に出回るんじゃないかなというふうに私は考えています。一方で、ただちょっとまだまだ使いにくさっていうのはあるんですけど、そこら辺のソフトウェアの改善っていうのはですね、ハードウェアの改善よりはスピードが速いので済むんじゃないかなっていうふうにも期待しています。で、これらをですね、搭載した、台車群もですね、もうどんどん出始めました。で、安川さん、結構前から出してます。あと、この台車のメーカーが安くなってきた共同ロボットをどんどん乗せて合体させて販売するっていうものも出てきましたし、でこちらですね、上段のところは、結構機能性がある、もう自立で動いてしまったりしてくれるようなものだったりもするんですけど、下段はですね、自立では動かないんですよ。手押し車でゴロゴロって動かしていって設置して、さあ使いましょうっていうタイプのものです。もういろんなものがもう出始めました。で、もう本当に値段ももうすごくピンキリです。で、よそとの接続ですね。例えば工作機との接続関係、チャンネル数っていうのも用意されているものも出始めたので、どんどんこういうのも出てきています。周辺機器との接続っていうのが出てきています。これが、非常に最近の、潮流です。共同ロボットっていうのが、非常に手に入りやすくなってきました。ただ、これ買ってきて本当にリバーシブルオートメーションできるんですかっていうと、実はそこでできないケースが結構あります。なので、ここにですね、共同ロボットに関する未踏技術を、ちょっとまとめてみました。研究者の皆さんとか、ロボット研究今からやりたいな、産業ロボット研究やりたいなっていう方たちにとっては、非常にヒントになる、スライドなんじゃないかなと思ってます。まずですね、共同ロボットを動かしますよね。で、それでガッチャンとどっかに持っていって、さあ仕事を始めようってしたときに、実は動かないようなケースが実際にはあります。どういうことかというと、作業可能エリアの判定機能が普通はついてないので、6軸の多関節ロボット7軸でもいいんですけど、届かないことがあるんですよ、どっかに。で、当たるとか届かないので、もうちょっと前に出してくださいとかしないと、実は箱の中の隅っこに手が届かないとかいうことが起きます。当たるとか。なので、実はですね、産業用ロボットやもう従来のロボット群っていうのは、周囲で行う作業現場で行う作業に対して設計者が全部 CAD で全部計算づくで全部置き場所まで決めとくんですね。で、もう動かさないでくださいねっていう使い方をするのが普通なんです。でもこれ買って動かしてどうにかってなった時に、実はここ手が届くんだろうか手が届かないんだろうかっていうのは現場の人が判断しないといけないんですけど、まず不可能なんですよ。なので動かすロボットには、このロボットはここからここが作業可能エリアかどうかを自動判定してユーザーに知らせてくれるような機能が必要です。あと、目的手先指定の実現可能性判断と自己位置修正機能とかですね。でここで、メカ AI 通信電気っていうね、青赤緑黄色っていうふうにですね、マークをちょっと作ってます。でこの問題を解くときに必要だろうと思われる技術分野を一応ここに色分けしています。で作業可能エリアの判定機能は多分 AI とか制御の人がきちんと研究して作り込んでくれれば多分解ける問題です。で手先の指定がちゃんとできるのか、ここからここに持っていってほしいっていう作業をこのロボット実現できるのか、いやできないんだったらちょっと前に押してくださいというか、ちょっと右に45度傾けてくださいって言ってくれて、はい OK ですって言ってくれる機能、
これがあったらいいのにっていうことなんですけど、今ないです、そういう機能って、ロボットには。で、これ AI の制御とか、あとそういうのを自動補正するメカがあったらいいよねって話です。あと、ロボット座標系と機器座標系の誤差を吸収するような適応機構なんですけど、これミリでいいんです。1ミリ、2ミリ誤差吸収できるようなものを、これ多分ロボットハンドにも関わってくると思うんですけど、あとセンサーかもしれませんね。ロボットでミリずれると落とします。1ミリ、2ミリとかもどうでもよくないっていう世界じゃなくて、1ミリ、2ミリでもう致命的なエラーが出るので、いやそこはもうちゃんと補正してよとか、勝手にやってほしいよねっていうところです。これも AI とメカです。で、ロボット接続面の6軸、変更機能なんですけど、これ、分かりますかね。ロボットって、先ほどの絵で見たら分かりますかね。全部根元の軸って黒色とかの白いところがあると思うんですけど、ボルトで固定するんですよ、ガチンって。で、普通の使い方だともう二度と動かさないでねっていう、コンクリに穴を打ってこうボルトで止める、アンカーを打つってことをやるんですけど、これがアンカー打たずにゴロゴロっていうふうに持っていくときに、実はこのゴロゴロっていうロボットにも困ったことがあって、高さ一定ですよね。もう姿勢一定ですよね。もうここから動かないですよねって話になっていますけど、実はこれ動かさないと不具合が出ることってあるんですよ。人間がやってる作業台っていろんな台があるんですね。高いのも低いのも奥行きがあるのもあるんですけど、これロボットの考え方でもうガチンと高さ固定してると、もうここじゃ使えませんになるんで、実はロボットの根っこのところをきちんと調整してくれる、調整可能な機構にするっていうのもすごく重要です。あと、ローカル 5G による安定した情報通信ですね。情報通信やってくれて、あとケーブルがなくなるってことですね。これ重要です。で、ケーブル、ロボットのお話をするときに、あんまりこう大学の先生とか研究者ってケーブルについてあんまり考えないんですよね。ただ現場ではケーブルの問題ってものすごく根が深くて、ケーブルが悪いからできないっていう現場もあるんですね。で、ケーブルは切れます。必ず切れますので、1年に1回もしくは2、3年に1回ケーブルって全部やり直しなんですよ。で、ケーブルってどんなのってことなんですけど、こちらの、UR の下から覗き込んでる男性の、見ているケーブル走ってますよね。筐体に合わせてますよね。これ多分このケーブルの合わせ方だとすぐケーブル切れます。かなり余らせてふわっとこうしないといけないんですけど、このケーブルに、耐久性を持たせる、つまりあんまりこう屈曲させないとか、あんまり張力を与えないとか、そういうふうなことを考慮できるパスプランニングっていう機能っていうのは実はほとんど研究されてないです。一部、それをモデリングしましたっていう、記事を見たことがあります。パナックさんがなんかそこのシミュレーター作りましたよっていうのはあるんですけど、いや、それだけじゃ足りなくて、ケーブルにかかっている張力とか屈曲性とか応力とかを考えて、そこにあんまりこう苦労をかけないようなパスプランナーがあるかって言ったら、多分このように存在してない。でもいるんですよね。ケーブル使うからには。だからそういう機能もあった方がいい。あと、ロボット筐体の完全なケーブルレス化ですよね。もうじゃあなくせばいいじゃんっていうのもあります。なかなかなくならないんですよね。で、これ、後でも出てくるんですけど、最近ハンドアイとかハンドビジョンみたいなのでカメラつけたがりますよね、みんな。で、あと力センサーもつけたがりますよね。で、いろんなものを搭載したいですね、ハンドに。このケーブルがどんどん太くなります。で、すごい、もう本当片手で握れないぐらいの太さになります、そんなケーブルって。で、そんなケーブルが、ロボットの筐体を全部這うわけです。外側に。中通せないぐらい太くなるんで。で、これいつまでこんなことするんだろうってことなんですけど、もうハンドは完全に電力線だけにしちゃうと、信号線は全部 Wi-Fi で飛ばすか、Bluetooth で飛ばすか、ローカル 5G で飛ばせば、そんな関係なくなるんですけど、なかなかなくならないっていうところです。ケーブルレス
やる。電源だけだったらロボットの中身通せます。で、あとは、移動体へのワイヤレス給電による24時間稼働ですね。ゴロゴロって動かすときに、やっぱり電源線すらやっぱ引っ張りたくないので、ワイヤレスにしてください。バッテリー積んでもいいんでっていうところで、研究をやってるグループはあります。いや、なかなかですね、ロボット動かすって大変ですよね。でも、これが欲しいんです。多品種製造をやる人たちにとっては、きっと欲しいロボット像です。で、あと、ケーブル問題があります。で、あとはリスクアセスメントです。で、ロボットハンドと、搬送ワークを含めたリスクアセスメント、ちゃんと AI がやってほしいよねっていうところです。いや、危ないよとか、いや、それは安全ですよ。これ AI が大体のリコメンドでもいいんでやってほしい。で、共同モードで動作を高速化したい。共同でも AI が賢かったら、先進賢かったら、早く動かせるはずだっていうことですよね。実際250ミリパーセカンドご覧になったことがある人は分かると思うんですけど、ものすごく呪いです。ゆっくり動きます。これ、何ができるんだろうっていうぐらいの動きです。で、こんなロボットに任せていいんだろうかって思ってしまうような動きなんですよね。で、やっぱ早くしたい。で、早くしたいんだったら、やっぱり AI と制御をちゃんとやらないといけないよねって話です。計測もですけどね。あと、搬送速度と搬送重量に適用する各軸のトルクリミッターをちゃんとやりましょうって話です。で、共同ロボットモードをパチンと一回解除していきなり動き始めるんですけど、やっぱり当たったら止まるように設計されてるんですけど、持ったものが重いと、その持ったもののイナー車で自分で止まるっていうバグがいくつかのメーカーの共同ロボットにはあります。これ、自分で自分で止めちゃうってやつなんですね。これ、やっぱりもうちょっとやっぱ作り込みっていうところで、これメカなのか、やっぱ制御なのかっていうところですけどもね、なかなか早く動かせないっていう衝突が怖くて、安全の方に全部ソフトウェア作っちゃってるので、もう絶対止まっちゃうよねっていうのがあります。あと、停止からの自動復帰、遠隔復旧、復旧ですね。これすごく重要でして、現場ではロボットって生産ラインって必ず止まります。止まらない生産ラインを作るって多分不可能だと思うんですよね。で、そこからできるだけ早く復旧すればいいです。止まったんだけど、もうポチッと一回押したらもうイニシャルに勝手に戻って、もうすぐにまた復旧できるんだったらいいんですけど、これなかなか今のシステムでは復旧できないようなものが多くて、それも今すごく重要な課題になっています。通信とかですね、AI の制御、ここら辺が重要です。これ、その気になると全部大手のメーカーさんが必死にこうダンとこう人手をかけてやっちゃうと解ける気はするんですけどね、既存技術のつなぎ合わせであとちょっとした工夫で解けるんじゃないかなと思うんですけど、今までロボットを動かす、使い回すっていうイメージがないんで、多分ここら辺放置されてるのかなと思います。あとロボットハンドです。はい、ロボットハンドなんですけども、柔軟なロボットハンドをですね、前面に打ち出して研究を今までしてきました。で、このロボットハンドが実は、いろんなシーンでですね、多品種を扱うとなると、もうハンドめちゃくちゃ重要になってきますよっていうところをですね、強く主張したいと思います。作り込んだら持てないものってほぼほぼないんですよ。豆腐でも持てます。で、卵でも割らずに持つっていうのは当たり前なんですけど、それって作り込んだ結果なんですよ。豆腐持った次に卵持てますってなると、これ多分不可能に近くなるんですね。だから何か柔らかいものを持つとか滑りやすいものを持つ一品一様であればいいんであれば、これほぼ持てるんです。いろんなロボットのハンドの業界見てると分かると思うんですけど、これ一番重要なのは何でも持てるんです。次から次へと違うものがやってきても即座に持てるかどうか、ここが、ハンドの一番重要なところです。多品種用であれば。で、神は指先に宿るっていうふうに書いたんですけど、まさに、ロボットっていうのは指先を空間中の好きな場所に持っていくための道具に過ぎない。
ですね、指先が仕事をするので、これが一番重要です。で、多品種を扱うっていうのが、今からの、リバーシブルオートメーションにはすごく重要です。で、多品種を扱うのは、今のところ、あれです、吸い付ける、吸引のハンドばっかりがこう多品種扱えますよと歌ってるんですけども、吸引できないものってあります。粉塵を含むものとか水蒸気を含むものもあれば、吸着口がなかなかないようないびつな形をしているものもあります。で、何でもかんでもっていうわけにはいかなくて、食品系っていうのは特に吸引では、端搬送が難しいですね。はい、で、いい加減にやってほしい。もうミリ単位でずれたら落とすってもう勘弁してくださいよってやっぱなるんですよね。食品とか農業とか行くと。なので、もう、1センチ、2センチずれてもまあ持てますよっていうものをそれで作った方がいい。作りたい。あとセンサーも高精度なセンサーじゃないともう使えないっていうのも良くない。で、あと短い交換時間でメンテナンスができるとか、何でも持てるっていうのは不可能にしても、ちょっとした工夫で、これは例えば、A っていう部品を B っていう部品を C っていう、この3種類揃えておけばもう大体持てますよっていうセットが揃っておけば嬉しいですよねっていうことですね。はい、従来は違います。指を全部再設計します。で、削り出しで一品一様の本当にゼロ合わせっていうような技術で作ってもう取り付けて、それに合わせてロボットをプログラミングしてってことをやっています。はい、でちょっと懐かしの映像でちょっと骨休みしたいと思うんですけど、これ磁力でですね固まったり柔らかくなったりするっていう、かなり古い、大学での研究成果です。この MR 流体っていうのが入っててですね、この磁力を与えると硬くなったり柔らかくなったり、自由在に瞬時に切り替えることができて、対象物に形が習っている時に磁力を加えると、ガッと硬くなって、磁力をほどくとパッと離してくれるっていうようなものです。で、これですね、ずっと何年かな、5年間ぐらいずっとこの研究をやってまして、で、最後は指先ぐらいの、第一関節ぐらいのですね、大きさまでこれを小さくすることができまして、指先の硬さを、指の腹をですね、磁力で、硬さを制御できる。で、うずらの卵を持ったりとか、トマト持ったり、あと、こういうちくわとか濡れたものを、端搬送できる。接触面を増やすんで、それでピタッとこう張り付いてですね、いろんなものが運べるよねっていうものを作りました。ただ、これですね、作ったのはいいんですけど、高かったんですね。もう構成機器がすごく緻密に作らないといけないっていうことと、あと磁力の制御機系がですね、非常に高くついたっていうので、これ産業化するのって結構大変だよねっていうところで、ちょっと考え方を変えよう。この磁力で固めたりとか柔らかくしたりする機能って何なんだろうっていうところをずっと考えていくとですね、柔らかくしたり硬くしたりしなくても搬送できればいいんだよねっていうのは物流の分野とかだったら実はそこ制御しなくてもいいんじゃないかっていうところになりました。これあれですよね。キュウリの端っこ持って最初はピタッと止まってるんですけど後からズルズルってこうなるのは硬さをですね途中で硬くなくしたんですね。電源切っちゃったので電源切るともうズルズルズルってなったっていうような動画です。はい、っていうところで、キックロボティクスではこのハンドをですね大幅に、改良して安価に製造できるような原理に切り替えました。で、ちょっとまとめなんですけど、生産ラインで、最も最初にですね設計されるのは何かっていうところから見えてくる、本当にハンドは最大の問題ですよっていうような理由をこう述べている図です。で、ですね、最初に生産ラインでは扱うワークが決まります。部品が決まります。この部品をこうしたいっていうのが生産ラインですよね。その生産ラインの部品に合わせてワークを端搬送設置できるロボットハンドを決めます。ハンドを決めるんですよ、次に。で、そのハンドで端もするようなワークの位置を決めて、こうやって持つ、こうやって次に組み付けるって決まったら、
それをやるために計測が必要になるんだったら計測をしましょう。で計測いらないよ、もう繰り返しなんで、安全位置決まってるんで、計測いらないんだったらセンサーいらないよねになります。次に、じゃあそのハンドを運べるロボットアーム決めましょうになるんですよ。ロボット後です。ハンドが先に決まります。よく大学の研究室では、ロボットアーム買うんですよ、最初に。で、届いてハンドどうしようかって後から考えるっていう、よくあるあるがあるんですけど、生産現場では絶対そんなことしなくて、最初にハンドが決まります。なので、そのハンドを決める段階で、例えばある1種類のハンドが A も B も C も D も持てるよねになった瞬間に、使い回しが、これ共通で全部できるってなるんですよね。これ多分ロボットを全部共通でいけるってなって、共通項をゴロゴロ動かせるようになってきますんで、ハンドが A も B も C も D も持てるっていうのは、めちゃくちゃ重要だっていうことは、これで分かっていただけると思います。で、最近の発明をですね、ちょっと紹介したいと思います。半年間にですね、5件、6件の、特許を出願するってことができまして、その中のいくつか載せてるんですけど、一つですね、今日、せっかく皆さんに、お見せするので、ちょっと面白いものを紹介したいなと思って持ってまいりました。この右上にあるロボットハンドはちょっと新しいハンドでして、これワイヤレスハンドっていうものです。で最近特許、取れまして、ケーブルレスです。で、動力レスです。で、コントローラーもレスです。何もいらないです。いらないハンドです。で、どういうことってなるじゃないですか。何ってことなんですけど、これ実はなんていうかな、発想の転換をしたハンドでして、5軸に固定します。ですね、ロボットの、絵があるといいんですけど、そうですね、ちょっとここら辺戻ってみましょうか。このファナックの例でもいいんですけど、安川さんの例でもいいんですけど、6軸っていう6軸、6つ回転軸があるようなロボットの場合なんですけど、最終軸の第6軸っていうのは、ハンドの向きを揃えるために、こう軸に対してこう水平方向にぐるぐる回るっていうのは第6軸です。もうほぼ同じような感じです、どのロボットも。で、第5軸に先ほどのハンドを固定します。で、内部を第6軸に固定するんですね。で、6軸と5軸に固定されたところの差分で開いたり閉じたりするってメカニズムが中に入っているようなハンドです。なので、コントローラーいらない、ケーブルいらないっていうのは、6軸の動作でハンドを回避するからです。ケーブルもいりませんし、特殊なコントローラーもいりませんし、電源もいらない。ロボットの最終軸の回転でハンドが回避する、制御できるような機構になっているというようなものです。で、第6軸の動きをだから殺すんですね。もうそれを使わないようにします。で、それでもうどんどんもの、これ洗濯物を持つとかタオルを持つぐらいの話だと全然できますんで、そういう、もう5軸しかいらないよって仕事って実はこの世の中にいっぱいあるんで、そういう時にはこの、ハンドをつけると、何にも、もうコントローラーもなしで、ロボットの制御をそれに組み込めば大丈夫ですよっていうような感じです。さて、このですね、新しいハンドなんですけど、キックロボティクスで私が考えたこのハンドの要件っていうのは、柔軟性があって、で力がちゃんと発揮できて、あと耐久性能がある、この3点を満たせばいいんじゃないかなっていうところで、ロボットのハンドを開発してきました。で、柔軟性っていうのは、2つの、舵の要件を一気に満たすようなものです。ロボットが物を持つときには、力拘束と、いろんな考え方あるんですけど、私が考えるのは2種類で、力拘束と携帯拘束です。力拘束っていうのは、鉄の爪でも対象物持てますよね。ぎゅっともう押さえつけて対象物持ちます。で、携帯拘束っていうのは、形を習わせて持つので、ほとんど力を加えないんですけど、すくい上げるような持ち方しないといけないんですね。力拘束っていろんなものを持てます。
形違ったってグッとやればいいんで、携帯拘束は形変わっちゃうとつかめなくなっちゃいます。けど力加えませんよね。この2つが一気に発生してくれればいいんじゃないの。だって人間の手って多分それやってるよねっていうところから、このハンドですね。対象物に包み込んで、セイタの力、金属でグッと押さえる。この2つ、力拘束と携帯拘束、包み込みを両方発生しています。で、今、どんどん何回も流れてるんですけど、この2つを同時発生させると、一番いいメリットって何だろうって考えたんですね。で、その時に、あれです。いろんなものを持てるのはいいんですけど、一つあるのが、重心を外して持てるかっていうところです。対象物の重心外して持ってます。これ、ドライバーの実は重心って結構真ん中のあたりにあるんで、柄のところを持っちゃうと、ぐるっとなっちゃうんですね。でも、これ、巻きついてるんで、これ回らなくなってます。ので、これシリコンを貼った鉄の板だけだとこんな感じです。ちゃんと巻きついてないんで、滑り止めにしかなってないんで、ぐるんとなっちゃう。これ柔らかく包み込みや外目はぐるんとなっちゃう。で、携帯拘束、力拘束、ちゃんとバランスよくやると、重心外して持ってもいい。つまり重心見つけなくてもいい。重心見つけるセンサーのプロセスを1個省けるっていう話になってきます。センサー楽でいいよねって話です。それと、大から小、中、で、それで形が違うものは次々にやってきても、全部一気に同じハンドで対応できる。これが合わせ持ってるんじゃないかなっていうところでやってます。薄いもの、凹凸のあるもの、ギザギザがあるもの、滑りやすいもの、で、重心の位置を全然見てもよくわかんないもの。これも、こういった新しいハンドの仕組みでできるんじゃないかなと。で、しかも、このゴムのところがですね、普通のスポンジを使って同じようなことできるかもしれませんけど、多分100回、1000回使うとボロボロに砕けてしまうんですけど、新しく作ったハンドは、200万回、使っても、全然まだ活用できますよっていうような耐久試験も終わっています。なので、工場で普通に利用していただけるようなものになっています。はい、で、形状の工夫で、実はこれ 3D プリンターで作っているものなので、特殊な 3D プリンターで、指先をですね、硬くしたりとか、腹を柔らかくしたり、部分部分でいろんな硬さをですね、形状を全部デザインできますので、カードを持った後に、生卵を持って、で、ペットボトルを持って、500g のペットボトルなんですけど、持って運ぶとか、で、最後に溶けかけの氷を運びます。で、これ全部ハンドの開閉の、制御一緒です。変えてません。カードから氷まで全部、同一の、33ニュートンで持ってます。で、33ニュートンで持つっていうのは、500ミリリットルのペットボトルを持つときに33ニュートンで持つっていうのは普通現場ではやらないです。だって重さより軽いじゃないですか、挟み込み力が。だからこれ携帯拘束が発生するから、実は細かい小さな力でもこういったものができるなってことをですね、やってきました。で、手先パチンと変えれるような機構もついてます。で、細かい作業ですね、5円玉を運んで乗せるみたいなことも、これは何ですかね、ティーチングプレイバックなのでセンシングではやってないんですけども、こういった、作業にも柔軟に対応できるよっていうようなデモンストレーションです。この消しゴムがですね、削られてできたように見える何気ない指先なんですけども、こういった機能を合わせて持つことができますよっていうようなものです。で、ハンドってすごく大切なんですけど、実は我々作ってて、このハンド作ってて、ちょっとやっぱ未踏だよね、難しいよねっていうのは結構まだたくさんあります。それはですね、狭小領域の携帯拘束です。で、結構産業の現場って仕切り板で区切られて部品が納入される現場って山のようにあるんですよね。で、その中にもう何万種類っていうもういろんな部品が入ってるんですけど、それ指突っ込んで持つって実はこれ結構人間にしか多分できないんじゃないかなって思われているような業界があるんです。
で、これは何万種類もあるんで、それだけやっとけばいいわけじゃないですよ。次から次へと変わるんですけど、ここに指突っ込んで傷つけずにちゃんと1個ずつ運んでくる。これかなり難しい。でも多分、これ、学会の先生たちが頑張ってやったら、いや、できるんじゃないかなと思うんですけど、これ、今すごく欲しいっていうところいっぱいあります。あと、耐久性のある力センサーです。力センサーいっぱいこう提案されてますけど、耐久性がないんですよ、全部。耐久性作ってくださいっていうのがあって、100万回ちょっと目処で、100万回使っても大丈夫っていう力センサーがあったら、もう商品レベルだと思います。あと、吸引しないで薄膜端できたらすごいよね。で、さっきカードを運んでましたけど、ちょっと広くなっちゃうともうやっぱダメで、人間ってどうやってるかってずらして持つんですよね。テーブルの端まで親指でずらしてきて、あと持ったりする。こういうのが欲しい。つまり、複数動作の自動生成です。押す、倒す、滑らす、回す、掴むっていうのを人間普通にやってますけど、これ全部ちゃんとやるようなロボットハンドと、AI のテクニック、ちゃんと実現できてないですよねって話なんですよね。これすごく重要だと思います。で、今ならできるんじゃないかなと思うんですよね。ちょっと前までいろいろトライはあったみたいですけど、なかなか AI 使えなかったんで。で、あと電源リセットのない、ツールチェンジャーです。指先どんどん変えるんですけど、通電しながら変えないとイニシャル分かんなくなるっていうんで、スパーク飛ぶんです、バチンって。で、スパーク飛ばないようにするために電源オフにしないといけないんです。オフにすると、初期分かんなくなるよねっていうんで、ツールチェンジャー結構機能限られています。で、こういうのもすごく大切です。あと、チャックのストローク長の速度とか長さの汎用距離。平行チャックってあるんですけど、これ、力と、速さと、この長さですね、チャックストローク、これ選んで買わないといけないんですよ、市販品って。めちゃくちゃ種類があって、めちゃくちゃ選びにくいんですよね。で、このもううんざりするような業界あるあるなんですけど、これちゃんとどこでもいいから、一箇所に頼んだら全部やってくれるとこないかなっていう問題ですね。平行チャックあるあるの問題があります。意外にここ、全くどの業界もあんまり相手にしてないところですよね。はい。各チャックメーカーさんしっかりやってるんですけど、やっぱりメーカーの強み、弱みがどうしてもそこはあります。あとケーブルレスですね。ケーブルの問題結構あります。で、ハンドのワイヤレス給電やってほしいですよね。で、機内配線に頼らないような接続方式。機内配線っていうのは、ロボットの内部を配線が通っています。この機内配線。機内配線も、もう信用しきってはちょっと良くなくて、切れることがありますんで、切れないとはメーカーの人言うんですけど、切れることがやっぱあるんで、やっぱ切れないっていうか、ケーブル使わないような何かがですね、出てこないかなっていうところです。あと、食品対応なんですけど、食品扱うときに IP67、防塵防水機能がハンドにも必要です。で、食品衛生法対応が必要です。今年の6月に変わります。で、だから食品に触れていい素材でハンド作んないといけないんですけど、あと消毒もできないといけないんですけど、それやっちゃうと、POC で回していたのが全部ひっくり返るケースがあるんですよね。あれ、全然できないじゃんみたいなことがあるんで、ちゃんと食品衛生対応を分かってやらないといけないですね。あと、力センサー対応のロボットグローブ。ロボットグローブつけりゃいいじゃんってやるんですけど、ロボットグローブつけた瞬間に、力センサーの感度がガタ落ちして使えないみたいなことが起きます。あと、細かな部品使えません、食品業界では。ネジが落ちたらどうするんだとか、だから大きめの部品を使って、ちゃんと金属探知機に引っかかるように作ってくださいねってうるさく言われます。そういうのできますかとかですね、いろいろあります。はい。時間がどんどんね、かかっているので、ここからちょっと駆け足になります。3次元の、計測にもですね、いろんな問題があります。センサーどこにつけますか問題です。で、今、ハンドアイ、すごく流行ってますけど、ハンドアイは多分、究極の答えには多分ならないと私は思ってます。なぜなら遅いし、汚染されるし、で振動に弱いし、これでケーブルの問題はどうしてもつきまとうんで。で、一部ケーブルを中に入れたような、テクマみたいなロボットも出てきてますけど、ケーブル、カメラの解像度簡単に変えれないんですよね。欲しいものに変えることができない。
で、ハンドアイがいいの、固定がいいの、可動固定がいいのか、で、移動にもいろんな形式があります。これ、どれを選ぶかの問題が実は決着してません。まあ、一応一旦あるというところです。私はこう思いますっていうのが、センサー複数あるべきだと思うんですね。で、小型のセンサー、小さいものたくさん出てきてます。それをアレイ状に好きなところにポン付けできる。壁にでも床にでも、ロボットになって、で、それらをインテグレートして使うような新しいソフトウェアやそういう使い方が出てくるべきだと思っています。で、1つ2つ壊れたってすぐ取り替えればいい。センサーアレイ方式ですね。すると視覚を小さくできたり、で、計測速度を落とさずに、しかも、フィジカル、何でしたっけ、その仮想空間にですね、全部を投影できるような、幅がどんどん広がっていきます。で、キャリブレーションの問題がそこでつきまとうわけです。で、センサーをどんどん増やしていくと、じゃあ自動構成どうするのって話なんですけど、キャリブレーションの問題も AI を使えば、多分今から先はですね、どんどん解けていくんじゃないかなと思います。大きく分けてキャリブレーション3つあります。内部キャリブレーション、外部キャリブレーション、環境キャリブレーション。最も重要なのは環境キャリブレーションです。これって普通のキャリブレーションの概念と違うんですけど、どこに何があって何が邪魔者でそこには当たっちゃいけないっていうのが分かるかどうかが実はセンサーには一番重要です。で、これがあんまり研究されてないよねっていうところが重要です。で、これ自動運転の世界ではめちゃくちゃ研究されています。これダイナミックマップって言われて、歩行者と道路とで意味を見ながら、であと時々刻々変わる、どのタイミングで変わるかっていうのをレイヤーでちゃんと管理するんですよね。これと同じ考え方をロボットの業界にも導入したらどうかなと思います。ただ、ロボットの業界に導入するときにはレイヤーもう1個増やしてくださいっていうお願いをしないといけません。ダイナミックマップ、自動運転では対象物に当たっちゃダメなんで、避けてどう進むかなんですけど、ロボットは作業するんで何かしら持ちます。対象物のレイヤーを1個増やさないといけないんですね。対象物、動的障害物、準動的障害物、準性的障害物、性的障害物。この5レイヤーをきちんと統合して持っておくことで、自動運転の知見もちゃんと使いながら3次元マップ作りましょうね。これ、ほとんど手つかずです。誰もやってない。しかも、この業界で、ロボットはですね、構造化されたいろんなデータを扱うんで、STL っていうですね、設計データを使うレイヤーもあれば、ポイントクラウドを生で使うレイヤーもあれば、それをガサッと落として、格子地図で表すレイヤーっていうのも、これ混在させることができます。で、ロスの中でもこれ混在できます。オクトマップサーバーの中ではもう3種類全部簡単に使い分けることができます。もうあと2種類で使いますけどね。で、これらの混在と表示、で遠隔への転送、認識っていうのも非常に重要なところで、まだまだ手つかずの領域です。で、この3次元の利用ができると、ロボットは本当に周囲に当たらずに、自由自在に対象物を、動かすようにできますけど、大切なのは、登録と呼び出し、視覚化だけじゃなくて、これ、録画できるかどうかっていうのも重要になってきます。これ、すごく情報量多くなるんで、録画大変だろうねっていうところですね。自動運転のやつでもむちゃくちゃ大変ですけどもね。これ多分工場の方でも絶対大切になってきます。ここをさっと、通り過ぎちゃいますけど、3次元計測に関する未踏技術も、FA の業界にはもう山のように転がっていて、リバーシブルオートメーションの視点から見たときにもですね、非常に重要になってきます。対象物どうやって持ってるのかなっていうことをちゃんと認識するビジョンでっていうところも重要になってきます。はい。ちょっとした、映像なんですけど、これ、デンソーとの共同研究講座で、AR、VR か、VR の、世界で、対象物をですね、ここに持ってってほしいって命令をしたら、リアルの世界でそれが再現されるっていうデモンストレーションです。リアルの世界と VR の世界って全然違うんです。距離も置いてある関係性ので、中に壁だってある。でもそれも全部理解して、こういったことができるようになる。これは先ほど言った 3D のちゃんとマップがシステムが理解できるように準備しておけば、こんなことも可能になるんだよっていう例です。
あとはモーションコントロールです。ここは最後です。モーションコントロール、パスプランニング、ロボットがどうやって自律的に動くのか、変化させるのかっていうことで、ハンドもキャリブレーションも全てが重要になってきます。で、座標系をそれぞれ合わせ込まないといけないので、座標系のいろいろを整合させないといけない。ここら辺にもですね、いろんな、未踏領域が転がっています。環境、対象物、センサー、ロボット。で、学者の人たち、エンジニアの人たちじゃない人たちっていうのは、いや、これ別に座標変化見つかったら、後でいくらでもぐるぐるチェーンルールに回せるんじゃないのって思っちゃいがちなんですけど、各、それぞれの座標系を決めるデータが違うんで、これ設計データ使ってますから、実計測のデータなんですかなので、実はぐるぐるチェーンルールで回すと、ノイズが、計測誤差が症状したり拡大したりしますんで、あんまり好き放題やっちゃダメだよっていうのも分かります。で、プランナーのアルゴリズム、プランナーのいろいろ、これいっぱいあるんです。で、今、オープンソースで使いこなすことができるんですけど、これもですね、何でもいいから使えばいいじゃダメで、この時にはこれ、こういう状況ではこれが実は使い分けがあって、で余計なことはしないっていうのも重要なところがあります。はい。ちょっと前半に時間取られて、ちょっとここら辺駆け足になっちゃいますけども、で、その一長一短があります。評価関数、ランダムサンプリングベースで、教師なし学習、教師あり学習、いろんなものがあるんですけども、そのケースバイケースによって使い分けがいりますけど、これあんまりなんていうんですかね、私が見るに、限られているので、何タイプかに分かれると思うんですよね。で、ノウハウ化してパッケージングすれば、きっと使い分けっていうのを現場の人ってあまり考えなくていいんじゃないかなと思います。はい。モーションコントロールに対しても未踏技術は山のようにあります。で、手動教授とオートメーションの教授、このちゃんと接点を作ること、でどっちでも選べるようにすること、チューニングできるようにすること、それとか対象物持ってるの持ってないの、持った後に長いものを持つとそれが当たっちゃいけないんで、それ全部持ったものまで含めて自分の体の一部としてモーションプランニングをやり直さないといけないんですけど、それがどこまでできるかな、イナーシャがかかるとこれ揺れないかなとか、そういった複雑なモーションプランナーも本当はないと使えません、現場では。で、あとリカバリー機能もあったりします。落としちゃったって言った時にもう一回拾い上げる機能ですね。落としたっていいじゃないっていう割り切りが必要なんですけど、これリカバリーなかなかできないんですよね。リカバリー機能は現場では絶対必要だと思います。あとは、パスのアーカイブです。いちいちその現場で全部パス作ったらもったいなすぎるんですけど、なんでアーカイブしないのかなっていうところがあります。一回作ってたら、あとそれ微調整しながら全部使えばいいんじゃないですかっていう話です。あとは微調整すらいらない。パスのハイウェイを作っておいて、そこに引き込んだらそこはもう何も考えず動かすような場所があったっていいわけですよね。で、そういった切り分け、その調整も GUI で簡単にできるようなものが必要です。あとケーブルに対して、リスクアセスメントに対しても、いろんな、未踏領域があります。はい。すごい、最後じゃなかったですね。すいません。通信の問題を思います。で、過去のですね、通信の映像を持ってきましたけど、ペッパーとお話ししたらサンロボが動くっていう、古い2016年のですね、デモンストレーションの様子なんですけど、これが 5G に、この時には Wi-Fi でやってたんですけど、これが 5G になってくるとですね、本当に離島から同じようなことができるっていうようなことが現実になるんじゃないかなと思っています。で、ロボットのコミュニケーションが得意なロボットとお話しすれば、コミュニケーション苦手だけどマニピュレーションすごい得意だよっていうロボットの住み分け、これが、実現すればいいなと思っています。2016年ですね。で、2019年には実際にロボットを実際の工場現場に持って入って動くかなっていうような、ことをしました。で、急行大がですね、世界に先駆けて 5G の実工場での実証をやったっていうことで、ホワイトペーパーは最近どこかから出て、やっぱ急行大が初だったというところが認められましたね。はい、工場環境で 5G 使って
他の機器に 5G が影響しないっていうことと、他の機器の動きが 5G に影響しないってことと、5G が人に当たって通過して、全然届くよっていう話とかもですね、人を途中に立たせてみたら、で健康被害がとかって言われたんですけども、そんなこと全然ないっていうようなことも調査をしています。はい、こちらYouTube の方で5G 急行台で調べてもらうと見ることができます。で、工場の現場で調べると、実はショッピングモールとかオフィスよりも、電波損失は少ないんで、工場 5G、かなり使えるよっていうところもですね、世界に先駆けてデータを提出しております。はい、こちら、移動環境、レトロフィット、リスクアセスメントについてもですね、さまざまなまだ未踏領域があって、5G いきなり持ってて使いますよじゃいけなくて、現場で動いている PLC どうやって接続するのとか、現場で動いているこの制御盤とどうやって接続するのっていうところもちゃんと考えていかないといけないねっていうところで、まだ全然手つかずの領域があります。はい、かなり、時間が差し迫ってまいりましたので、話題をですね、この講演をまとめたいと思います。今まで、お話ししてきたようにですね、さまざまな未踏領域があります。で、その未踏領域があって、それを解いた先に何が我々したいのかっていうことなんですけど、究極はこのマスカスタマイゼーションです。工場にもう注文したら工場が勝手に物を作ってくれて、でもう勝手に搬送してくれて、勝手に家に届くよっていうような世界観です。生産性の、向上とかですね、多品種製造っていうところを目指していくと、スマートファクトリーが重要ですよねっていう話をいたしました。で、スマートファクトリーをやるっていう時には、もう一朝一夕にバンとこれが立ち上がれてくるわけじゃなくて、まずは、リバーシブルの可逆なオートメーションを導入してはいかがでしょうかという提案をいたしました。で、そのリバーシブルオートメーションを、実際のものにするためには、実は未踏領域の技術領域があって、これをですね、ぜひご興味を持っていただける方たちにはですね、一緒に開発、研究していただきたいなという流れで、まとめたいと思います。はい、以上です。どうもありがとうございました。石田先生、ご講演ありがとうございました。KIC 始められてから市場と技術のことをかなり調査されたってお伺いしてたんですけど、本日のご講演でなんか随分なんですかね、公開していただいて本当に勉強になりました。今日の話だけで10個ぐらい補助金のプロポーザルが書けるんじゃないかなと思うような内容が入っていると思います。ではせっかくの機会ですので、質疑をしたいと思います。まず、Zoom の方で、ご質問されたい方は、手を挙げるの機能を使って、ご質問したい方、いらっしゃいますでしょうか。はい、では、小牧様、お願いしてよろしいですか。すみません、生命体工学研究科の1年、修士1年小牧です。今日はありがとうございました。貴重な話たくさん来ました。途中のスライドで中国のロボットのそのコストダウンとか技術がすごいっていう話をお聞きしたんですけども、どうして、中国はそういうコストダウンとかがどういう形で実現されているのかなっていうのが興味あったので、もし詳しい話を聞けたらと思い質問をしました。はい、質問ありがとうございます。ですね、ちょっともう一度共有したいと思いますけども、中国で、なぜ安くなっているかっていうのは、もちろん私、メーカーでどういう努力をされているかまでちょっと存じてないので、わからないというのが正直なところなんですけども、
中国のメーカー複数ありまして、で、各、そのメーカーごとにですね、いろんな工夫をしながら、差別化を図られているにもかかわらず、価格がかなり安くなっているというのはもう事実です。で、おそらくなんですけど、共通部品をいろいろ使われているんじゃないかなっていう想像はしています。先ほど共有した、もので言いますと、ご覧になってますかね。例えば、共同ロボットと言われるもので、いくつかのメーカー、非常に似通った形をしていますよね。で、おそらく、共通の部品を、共通の、ベンダーからですね、入手しているんじゃないかなと思っています。で、もしくは安く上げるためにですね、従来の枯れた技術をコントローラー内部にですね、流用しているということで、やられてるんじゃないかなと思います。彼らは、その性能や品質っていうよりも価格に、企業の競争力、製品の競争力を見出しているようには見えますので、そこで、どうにか安くして、販売をするという戦略が非常に見て取れます。はい、以上です。ありがとうございました。はい、他、ズームの方である方いらっしゃいますでしょうか。はい、チャットの方で、北島様から画像システムなど移行連携ロボットがある日との連携レポートができる方式を生まれるのではないかと思います。そうですね。画像に関してなんですけどね。はい。画像とロボットのですね、共同については、もう共通する数学的なところとかですね、AI についてというのはかなり共通していると思います。もちろん、もう移行連携での、転用というのもできますし、実はこの産業用ロボットの研究にどっぷり使う前、私、自動運転のやってまして、で、自動運転の技術と、産業用ロボットの技術ってかなり被ってます、実は、内部で。なので、医学とか、工学とか、その適用領域は広く、超えてですね、連携、とか、適用できるところもすごくいっぱいあるっていうのは、もう確信を持っています。なるほど。臨床系の検査や手術ロボットなどの、開発先端技術の連携されたロボット限界が難しいのではないかというコメントいただくんですけど、そういう指摘があったり。キックロボティクスとかですね、目的がもうかなり限られたスタートアップっていうのは、逆に言うと、それ以外のことを身動き取れないっていうのがあって、もうそれ、もうまっしぐらに進んでいくだけなんですね。なので、移行連携を目指すっていう時には、また移行連携をするためのそういう集団を企画して作り上げるっていうのが、実は必要かなと思います。で、そのシードですね、種を本当に作ってくださるのは、もう休校大とか、そのアカデミアだと思っています。アカデミアがある程度の成果が出る。そこに、システムとか、集団ができる。で、そこでまた進んでいくっていうことかなと、最近思っています。ありがとうございます。ズームからでしょうか。会場から。今日は本当に面白いお話ありがとうございました。うちのセンターはですね、大統系から機械のロボット、いろんな多岐にわたった研究者がいるんですけども、我々大統系に属してまして、ここから遠巻きにロボットを見てると、ロボットって何でもできると思い込みがちなんですけど、多岐にわたっていろんな問題がまだまだあるんだと教えていただいて、目から今後のセンターの運営にも非常に役に立つような講演だったと思います。ありがとうございます。で、一個だけたくさん感動したんですけども、5円玉をこうやって動かすときに、1枚ずつ動かしたり、全体を動かしたり、高さの違うものがちゃんとつかめたりするのが、すごく
記憶に残っているというか、不思議に思ったんですけど、いろんなパラメータを振ってこういうことができはい、ありがとうございます。この動画はですね、ティーチングプレイバックっていうですね、一回もう動作全部プログラミングして、再生するっていうだけではやってますけども、この再生をする前の、この一個一個の動作のプログラミング自体は、結構工夫をしてまして、もう画面からこの時はこうっていう、もうパッケージを作ってまして、そのパッケージをちょっとずつパラメータ変えればですね、もうこの5円玉でも100円玉でも、これはワッシャーでも、経営が違ってもできますよっていうようなものになってます。精密なことができるんですけど、産業ロボットというですね。ただ一方で、融通が効かないのが従来でして、従来のやつだと、これ多分5円玉じゃなくて、50円玉になると僕できない。でもハンドが柔軟なので、5円玉でも50円玉でもできます。ただ、こういった機械がですね、どこかにガラガラと持っていって、すぐにこれができるようになるには、おっしゃったように、すごくですね、今からどんどん研究もうちょっとやらないといけないところは残されています。ありがとうございます。はい。森山さん、お久しぶりです。よろしくお願いします。質問させていただいてよろしいでしょうか。聞こえますか？聞こえております。はい。ライターの森山と申します。キックロボティクスさんの今ビジネスってどういう状況なのか、この機会にぜひ教えていただければありがたいんですけど、例えば汎用ロボットハンドとかですね、そういうの今どっかに導入されているのかとか、あるいはこの分野にフォーカスしているっていうのがありましたら教えてください。はい。キックロボティクスでは大きく分けてハンドの、販売と、システムの販売、2系統で進めております。で、ハンドの販売については、去年からですね、ほとんど多分従来の、もうロボットを導入しているような大手企業様からの引き合いがいくつか来ておりまして、今までの、ロボットハンドではなかなか販送が難しかったような領域で、引き合いが来ております。で、まだ POC の段階ではあるんですけども、数社に、販売をした実績がございます。ちょっと具体的な、企業名とはちょっと差し控えさせていただきたいと思うんですけど、数社には、実際に POC 段階ではあるんですけど、導入を進めているところです。で、あと、パッケージングの方はですね、トータルのパッケージングで、今日お話ししたようなリバーシブルオートメーションができないかというところで、ここも、数社、地元のですね、僕らから非常に近隣の、中小企業様に、お話を聞いていただいて、POC 導入を今準備して進めているような状況です。で、全体的なビジネスとしては、まだ開発段階のものが多くてですね、実際ビジネスとして成立を目前に控えているのはハンドの領域っていうところでございます。大体以上でよろしいでしょうか。ありがとうございます。あと、せっかくなので、この間発表されたクイックファクトリーについても教えていただければありがたいんですけど、いかがでしょう？はい、ありがとうございます。クイックファクトリーはですね、基本的に、ご存じない方にも簡単に要約してお伝えしますと、2枚の写真から、差分を発見して、その差分を埋めるように、ロボットの動作が自己生成されるという、アプリケーションを含む、そういったものからスタートして、もうパッと持っていたらパッと使えるよっていう、ロボットの、汎用パッケージのブランド名です。クイックファクトリーと申します。で、先日ですね、それをインターネットで、PR タイム等を含めてですね、宣伝をさせていただいたんですけど、その内容としましては、従来技術の、統合でそれを、我々は達成していますが、我々が最も訴求したいのは、そういったもう極限まで、突き詰めた、簡単化した使いやすさ、ロボットの使いやすさ、ロボットのユーザーインターフェースってこういうことがあって、我々はこういうことをですね、皆さん、ロボットを使ったことのない人にも訴求したいんだというところに思いを込めて、クイックファクトリーを、宣伝を推し進めているところです。ですので、あれは技術的っていう側面よりもですね、ユーザーインターフェース
として、これまでなかったコンセプトですよというところをですね、強く訴求していきたいと思っております。はい、以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。時間もちょうどいいぐらいだと思いますので、これで終わりにしたいと思いますが、我々入門センターをですね、今後も西田先生と研究開発の、いろんな場面で協力して、我々の AI ハードウェアの技術をですね、こういった産業化というところに持っていくために、大学と産業によって協力して進めていこうと考えているところです。今日はその最初のスタートアップの大変勉強になる一回になったと考えております。では、これで終わりにしたいと思います。最後にもう一度拍手で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、今日のセミナーを含めて、入門セミナーは、AAR セミナーの授業の一部になっております。で、受講されている方は、この後動画がアップロードされます。英語のキャプション付きでアップロードされますけど、それがアップロードされてから1週間以内にレポートを出すことが条件になっています。ですので、レポートを忘れずに提出してください。Students who are taking AR seminar should submit report after uploading in 1